こんにちは、あきチャンネルです。今回の動画は香港からキャセイパシフィック785便にてバリ島へ向かう飛行機に乗り込みます。機内食のランチをいただき、バリ島到着までの動画です。ご覧ください。ウェルカムドリンクはキャセイデライトノンアルコールです。息もいただきましたが癖になる味で美味しいです。はい、A330 です。モニターこんな感じ、ビジネスクラスです。ブランケットもいただきました。Thank you。ウェルカムドリンクで3杯いただきました。キャセイさんはですね、余分なものはないです。ちなみにありました。こちらの機種は A330-300 ですね。小さめですけども、ヘリンボーン式で、フラットビジネスあります。十分じゃないですか。ブランケットも用意してはありません。前回、香港まで来るときと一緒、こちらでオーダーしてブランケットももらえる、そんな形です。でもウェルカムシャンパンいただきました。それに自分たちが望めば対応してくれる、そういうサービスですね。楽しく過ごしていきたいと思います。飛行機乗り込んで、スパークリングシャンパンかいただいてます。本当にビジネスクラスって大体スパークリングが多いんですけども、ラウンジもそうでしたけど、しっかりシャンパンで泡立ち見えてますね。ちょっとこんな感じ。イエーイ！出る前腰ぐーっといってるので前に出て、これですね。こんな感じ。ゆっくり楽しんでいるそうです。離陸する前は、スムージー妻が頼んだみたいです。
汁飲んでるみたいね。でもリンゴ効いてんじゃない？ノイズキャンセリング付きのヘッドホンです。行きは香港まで来るときはエド・シーランとか聞いて、あと孤独のグルメに来たかな。この後は映画見よっかな。それではエンターテインメント楽しみます。ですね、今お食事ランチになります。10時からのスターター見ての通りサラダと由而家開始，我哋會展開一段舒適、清新嘅飛行旅程。請用幾分鐘留意呢段短片，因為你嘅安全對我哋嚟講係好重要。妻がサーモンを食べるということなので、私は如果你有隨身攜帶手提行李或大型物件，喺航機起飛同降落前，請確保放喺メインは妻がカレーだということで、私はラムということで、そう妻の選ばなかったものをカス拾いですね。なんかそんな感じのオーダーでしたけど、はい、サイドはチーズ、サイド、フィニッシュはチーズ、甘いものはいりません。で、最初は白ワインいただきました。昨日羽田香港線よく考えたら飛行機なのですごい揺れるんですよね。持ち込む時にもガサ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 、ケータリングのトラックで揺れてるし、移動障害ですよね。すごい白ワイン微妙な味だったのを思い出してましたけど、でもとりあえず白から始めたいと思います。請依指示扣好或者解開安全帶。需要調校嘅時候，可以將安全帶拉緊。我哋亦有提供2歲以下嘅同專用安全帶 ，helping others。氧氣面罩會喺有需要嘅時候。
肉になっちゃったのは多分千葉が取ってると思うんですけど、サーモンとかカレーとか好きな方が選んだ残ったのをチョイスしたので、こういう肉になってしまいました。いただきます。ラムチョップ、くーさい。でも美味しいですよ。デザートですよ。チーズ盛り合わせです。なんかこれイギリスのブルーチーズなので薄なって食べやすいです。羊羹みたいなやつです。で、赤ワイン楽しく見ると怒られそうなので4杯目です。そう英国王室のなんていうか王様になっちゃったチャールズ&カミラのコンサート映像で見ながら、今ラウンデブリッジで自由にさせてもらえて、とても楽しい時間です。それがこの後も楽しみで、やっと島が見えてきましたよ。島が見えてきた。ずっと海の上でしたけど、やっと見えてきましたよ。帰りによく通る火山があるところ知らんけど、浜月です。出発が30分以上遅れたけど飛ばしたね。ちょっと今到着予定より5分前に10分か20分ぐらい。し始めましたね。ジャクソンズですよ。ジャクソン5。I'll be there。車輪が出ましたよ。多分ね、この辺がクタになるのかな。今日はスミニャック行っちゃいます。この天気なら夕日見れそうなので夕日見にスミニャック行きます。そうだね、きっとスミニャック向こうの方だね。あっちがスミニャックかな。でレイヤンぐらいかな。でこの辺がクタビーチかな。あ、波立ってるクタビーチ。
もうじき到着です。もう実施サーフィンしませんけど波立ってますね。はい、もうじき着陸です。はい。バリっぽいでしょ。うわ。到着しましたよ。って感じ。なんかね、パッドを忘れてきたかもしれないと、そんなことを言っている人が後ろにいます。どうでしょう。お楽しみ。帽子の次はパッドかな、忘れ物。なんちゃってね。見ますか、見えますか。エアエイジ、エアージだったよ。到着ですよ。お兄さん見えますか。サイン出してますよ。私どもはこちらともビジネス用の前側から出ます。そうじゃ機内はこんなところで。バリ着きましたよ。見てください、こんななんちゅうだっけか、こうヒンズっぽいでしょ。インドネシアはイスラム教ですけど、バリだけヒンズです。なので飲めます。わからん。7年ぶりのバリです。また来たいって思わせてくれるかな。どうかな。壁がこんなですよ。入国の処理やってあったので、ビザのやつやってあったので、あそこで並ばずに済みました。それで税関検査もやってあるのでスムーズに行くはず。ここどこ？ポリナここだよ。ポリナですよ。エイリアンっていうのもあるけどね。今出国しましたよ。こんな感じでね、この後ね、グラブのとこ行くんだけど、向こう行くの。ここで確認していくんでしょ。一応は言ってあったんだけど、ガーデインメールの返事もよこさんけだよ。これだもんでね、あるかわかんないんですけど、こんな感じで待ってるんだって。見て。セーキュー。信号を渡ると左手に緑の建物、これがグラブラウンジです。グラブを呼んでる間、ここでまたここに来てくれるらしいです。Yeah. Are you from Japan? Yes. メールは来ませんでしたが、お迎えは来ました。ガーデンへ向かいます。11. Yeah, my friend come to Oh, your tomorrow. friend? Oh, okay. Your friend will pick
pick you up. Yeah, picking Conrad Yeah, yeah. taxi. If you don't have driver, I will drop you there. But you have a driver already. You have friend, right? ここが出るのがね、そうそうそう。あれと一緒で、ハワイなんかと一緒で。これでお金かかっちゃうんだね。こういうね。カールスパット乗ってるよね。あ、ここの文字。そうそう、これそれぞれにずっと歩いてきてとかっつったけど、どうやって渡るだかっつってましたっけどな。今回もご覧いただきありがとうございました。香港からキャセイパシフィック航空のビジネスクラス搭乗機、機内食も満足でしたが、ここでもワインの飲み放題状態です。一体何杯飲んだのでしょう。そしていよいよ今回の目的地バリ島到着です。ここから4泊のバリ島の旅始まりです。さて、どんな滞在になることやら、次回も引き続きご覧ください。また、この動画の高評価、チャンネル登録、ぜひぜひお待ちしております。あきチャンネルでした。